人体で一番意味不明なのが口内炎だと思っている。口内炎が怖くて野菜を食べていると言っても過言ではない。痛いことが何よりも嫌いなビビリなゆっくり霊夢です。ほっぺたを噛むと腫れるのも意味わかんないよな。痛いのに腫れるとまた噛みやすくなるとか罰ゲームかよと思うぜ。最近は寒いので鍋ばかり食べている。若干栄養が偏っているんじゃないかと不安なゆっくりマリサだぜ。今回は三国志武将紹介。紹介するのは柴一族なのにもかかわらず義の中心であり続けた男、柴不よ。ちなみに彼は柴郎と柴井の弟ね。むむむ。あの柴井の弟か。どんな人物なのか楽しみだぜ。さて改めて紹介する人物は柴不、あざなを引く立つ。常に一歩引いた姿勢で兄の柴井のサポートに徹し、柴井の孫である柴縁が義を滅ぼしたことを悲しみ続けた男。彼は一体どういった人物なんだ。柴不は司令課大軍恩県出身の人物で、厳しい教育方針に定評がある柴坊の三男にあたる人物ね。ちなみに彼の兄弟は8人もいるんだけど、皆が全員優秀なのもあり全員が龍のあざなを持っていたため、柴八龍と呼ばれていたの。柴不の性格はとても温厚で勉強好きだったみたいね。五冠末期に天下が荒れると柴不は兄弟と共に危険と隣り合わせの生活を続け、食事も満足に取れない生活が続いていたものの勉強だけは続けていたみたい。誠実で人を恨んだことなど一度もない柴不はかつて罪人となった天下の名士である陳留の陰部に挨拶をしに行き、彼と一緒に食事をしたために徐々に天下に流しられる存在になっていったようね。柴不は兄弟と共に苦楽を共にしてそれを乗り越えてきたわけか。こりゃあ家族の絆みたいなものもより強固になりそうだぜ。時に曹操の息子である曹植にはものすごい才能があり、曹植の側近には選ばれし者しかなれなかったものの、柴不は曹植の文学院に任命されていた。曹植は生地才能があったため彼はかなり調子に乗っていたんだけど、その度に柴不は曹植のことを厳しく注意していたみたい。内心曹植は柴不のことをうざがっていた。ものの、後に彼は改心して柴不に謝罪したみたいね。後に柴不は太子中書士という官職に就いた。そして曹操が亡くなるとその息子で太子である曹丕は偉大な父が亡くなってしまい、不安からかずっと泣き続けていたの。これを見て柴不は曹丕に、曹操様がお亡くなりになり、天下の人々は曹丕様のご命令を今か今かと、待ち続けております。あなた様は上はご先祖様のために、下は国のために一刻も早く行動するべきなのにどうして筆夫のごとく泣き続けているのですか。と叱ったみたい。そして曹丕は長い間涙を流し続けた後に、君の言う通りだ、と言って立ち直ったようね。柴不の言葉は確かに厳しいがその言葉は真実だぜ。だからこそ曹植や曹丕も自分の非を認めて行動に移せるんだろうな。曹操が亡くなって落ち込んでいるのは曹丕だけじゃなく、多くの臣下たちも泣き出して号泣して明らかに動揺していた。なので柴不は臣下たちに、今、曹操様が亡くなったことで天下が動揺している。なので早く曹丕様を次の義王に即位させて天下の動揺を鎮めなきゃならないのに、君たちは泣いているだけで何の仕事もしないのだな、と叱責して臣下たちを使い物になるように説得し、急いで曹操のお葬式の準備をするのと同時に曹丕を義王に即位させたみたい。後に曹丕は義の皇帝となり、侍中や常侍を誰にするか迷った時に、曹丕の側近たちはそれとなく自分がその職に就くために曹丕に色々なことを吹き込み他人を排除しようと動き出した。これを見て柴不は、曹丕に、曹丕様は即位したばかりなのでなおのこと天下の賢人を登用するべきです。今は天下の賢人を登用できぬことを恐れるべきなのに、曹丕様の側近たちは身内ばかりを推薦する。適任者が官職に就かなければ、今いる賢人たちも義から去ることになりますぞ、と言い、柴不は曹丕のために人材を推挙してあげたみたい。柴不は曹丕が皇帝に即位しても恐れずに彼のことを諌め続けているぜ。それから柴不は諸々の功績が評価されたのか中書郎、給仕常侍に任命されて役所の中で寝泊まりしながらお仕事をしていたみたい。後に柴不は黄門次郎、人へに出世したようね。
時に後の孫権は義に降伏すると言ってきて、その証拠に長男の孫騰と右近を義に送ると言ってきたの。しかしまあいくら待っても後は、孫騰どころか右近さえも送ってくる気配すら見せなかった。なので曹丕は司馬にこのことを愚痴ったんだけど、これに司馬は、まあちょっとばかり寛容な態度で見てあげましょうよ。下手にここで後を攻めればかえって遠方の諸国を怖がらせる可能性もあります。それに後が右近を送ってこない理由もないでしょうから、右近がまだ義に来ないのは何か理由があるのではないでしょうか、となだめたの。後に右近は後から義に送られてきたんだけど、右近が病気にかかったので出発に時間がかかっていただけだったみたい。しかし後は長男の孫騰だけは義に送らなかったため、これを曹丕が責めると孫権は怒り、義に貢ぎ物を送らないようになったようね。さすが我らが孫権。ちょっと攻めたぐらいで見事な逆切れだぜ。後に司馬は中央から外に出て課題天皇に任命され、寛大公に報じられたり、青瓦大主の職に転任したりと忙しい日々を送っていたの。そして曹丕は宅子尚書という職を新たに作った。この職は軍事費の管理なんかをする役職ね。そして朝廷での会議の結果、戦い続きなので軍事費を節約するようにという方針になったの。後に曹丕が亡くなり息子の、曹営が後を継いで皇帝に即位すると、曹営は司馬を宅子尚書に任命しようとしたの。しかし彼は不安だったのか側近に、彼は兄の司馬と似ているか、と尋ねた。これに側近は、そっくりですよ、と答えたため、曹営は、私は司馬を二人も獲得してしまった。もはや何の心配もいらぬな、と喜んで司馬を宅子尚書に任命したみたい。曹営がどれだけ司馬のお兄さんの司馬を信頼しているのかもわかるエピソードだぜ。そして司馬は宅子尚書に任命されるにあたって、曹営に、戦いに勝つためには蓄えがとても重要です、諸葛亮が漢中を攻めるたびにこの地を守っている将兵だけでは職軍を止めきれず、いつも中央軍が援軍に向かっています。これじゃあもう出費がヤバすぎます。故に補給2万をあらかじめ用意し、この軍を二つに分けて、この兵士らを俗軍に対する備えとしましょう。それに加えて諸葛亮が毎年のように漢中を攻めてくるため、この地では物資が不足しております。だから奇襲の農兵5000を上京に派遣させ、秋と冬には軍事の訓練をさせ、春と夏には農業をさせるべきであります。こうすれば漢中は豊かになり、俗軍に対してかなり有利に立ち向かえるようになるわずです、と言ったの。そして功績が評価されたのか、司馬は後に尚書遊牧尉に任命されて、将兵抵抗にも報じられ、後に尚書令にまで任命されたみたい。諸葛亮が義を攻めてくるたびに、司馬の兄の司馬が軍を率いて討伐に向かっていたんだよな。司馬は外で、司馬は内で義を支えているぜ。そして皇帝である曹営が亡くなり、双方が皇帝に即位すると、双方はまだ幼かったため、大将軍の曹操が権力を握り、彼の側近の李昌、関、東洋らが政治を乱してきた。なので司馬は彼らとあまり関わらないようにして、自分に害が来ないように、より清廉潔白に生きるようにしたの。249年に司馬が曹操に対してクーデターを起こすと、司馬も司馬の子の司馬氏と一緒にこれに呼応したみたい。司馬はこの時皇帝が曹操と共に外にいるため、皇帝が野宿することになるんじゃないのかハラハラしていたようで、もろもろの物資を皇帝に送っていたみたい。そしてこの司馬のクーデターは成功したので、司馬は長者兼公、侍中に任命されたようね。むむむ。兄のクーデターのお手伝いをしているのか。253年。この諸葛閣が大軍を率いて合肥新城を包囲してきたため、司馬は20万の大軍を率いてこれの討伐に向かった。諸将はすぐさま五軍との決戦を望んできたものの、これに司馬は、戦いをするときは人の力を利用し、欺いて功績を立てるのが一番良い。力ずくで戦ってはいけない、と言って、司馬は、1ヶ月余り待機してから合肥の救援に向かったみたい。すると諸葛閣は司馬の援軍が近くに来ただけで撤退を開始したようね。この時には司馬の兄の司馬は病死してるんだよな。兄の代わりに今度は弟が戦いに出なきゃいけないぜ。後に司馬は司空にまで上り詰めた。255年。
蜀の将軍である姜維が老竜に攻め込み、領収志士王慶を破ってきたの。なので司馬は漢中に派遣されて諸軍事の統括を任されたみたい。そして彼の部下の清政将軍陳泰、安西将軍東外らが姜維と戦いこれを破ったので司馬は大夫に任命されたようね。国の重鎮として司馬はドーンと構えているぜ。そして彼の部下も優秀なので、蜀軍の侵攻もいともたやすく跳ねのけている。260年、時の義の皇帝である僧帽は権力者で、司馬懿の息子である司馬昭に反旗を翻して挙兵したものの、司馬昭の側近の荷重の反撃にあって撃たれてしまった。百官は皇帝が撃たれたというのに司馬昭を気遣ってか誰も僧帽の元に行こうとさえしなかったんだけど、司馬は僧帽の元に、行って彼の遺体を自分の股の上に置いて号泣し出したの。そして、陛下がこのようなことになったのは私の責任だ、と自分を責め続けたみたい。後に太后が僧帽のことを庶民と同じ方法での葬式で葬ろうとしたところ、司馬はこれに大反対して王の葬式をするべきだと強く主張し、司馬のこの発言は無事、に認められたみたい。元より司馬は兄の司馬懿が権力を握った時には一歩引いて兄のサポートをし、司馬懿の二人の子が皇帝の配列を行った陰謀には一切参加しなかった。でも司馬氏と司馬昭は司馬が一族でかなりの力を持っていたため、特に何の圧力もかけられなかったみたい。司馬氏と司馬昭にしても司馬はただの叔父と甥の関係じゃなくて、父親と国家のために尽力してくれた良い人だからな。そんな良い人義の皇帝の味方だからって圧力をかけることができなかったんだろうな。後に司馬は凋落公に報じられ、265年、司馬昭の息子である司馬遠は時の義の皇帝である宗官からの禅譲を受けて皇帝に即位した。すると司馬は宗官の手を握りながら、私は生涯義の忠臣であります、と泣きながら宗官に伝えたみたい。司馬遠は王子にあたる司馬のことを尊敬していたのか、彼を、安平王に奉じて職有4万個を与え、太宰、自説、都督中外諸軍事に任命したのよ。これ以外にも司馬は皇帝の司馬遠からたびたび特別待遇が与えられたものの、あまり楽しまずに生きるようになり272年に亡くなったみたい。この時93歳だったみたいね。国家を滅ぼされたわけだからなぁ。いくら褒美を与えられたからって楽しめなかったのか。それにしても司馬は93歳まで生きたのか。当時は50歳も生きれば長命ってイメージがあるぜ。まあ、長く生きすぎたから義の滅びる瞬間を見る羽目になった。とも言えるけどな。さていかがでしたでしょうか。今回の人物のことは、もしよければチャンネル登録や高評価をお願いいたします。感想のコメントや紹介してほしい武将のコメントも大歓迎だぜ。甥っ子たちよりもはるかに長生きした男だったぜ。それじゃあ今回はここら辺で、まったねー。